あ、ランスローニャン。あ、タイ。タイ好きなの？これに止め行ったらまあ開くよね。いやー気づいたな。だって起きたら知らない人に話しない。セカンドソリートです。どうぞご覧ください。お願いします。お願いやっとよーってことで、本日のゲストはアンジェです。アンジェちゃん、いやいやいや、アンジェちゃんは年齢はこう見えて、うん、来月が29になります。あ、結構クソババア。結構クソババアですよ。意外とね、初めましてなんだよね。こちら、たてぶが初めまして。そう、ゆうきはね何度か、ね、そうですね、うん、僕のもともとだから今も名古屋でやってるんですもんね、お店を、うん、名古屋でご自身でやられてて、そこのお店に遊びに行かせてもらいました。あ、そう、名古屋で。今でも名古屋の、今でも名古屋で。そう、お店の名前みたいなのはアンジェがやってるアンジェイズバーです。え、待って、アンジェがいるっていうところまで名前なの？うん、アンジェイズバー。アンジェイズバー。アンジェイズバー。アンジェイズ。アンジェイズ。アンジェイズバー。すんごい自己承認欲求がすごいですね。もうアンジェのバーってことですね。そうね。なんていうの？なんか名前考えるのめんどくさって思って。あー、なるほど。ちなみに、アンジェのセクシャルみたいなのが？ LGBT で言ったら、うん、T のトランス。ジェンダー、うん、だからもともと女の子だったってことだよね。もともと逃げないよね。多分今これ聞いた瞬間びっくりすると思う。え、マンナウ？マンナウですね。じゃあパイマズ？パイは取った。で、子宮卵巣取った。うん、膣って感じ。え、そこに、まあ、卵巣どこにあるの？卵巣も捨てました。はい、タイに。タイに捨てたの？え、あとくれればよかったのになるかし。差し上げたかった。もらってどうにかなるもんなんだな。膣から出すんでしょ。何言ってんの。ほぼなんか本気で、本気になれば子供には産めんのよ。へぇー、初音ミク。そんなに知ってしまう。まあまあ、そのアンジェズバーで働いてるの。そうです。え、じゃあママさん、まあ、ママになるのか、そのまま。うん、うん、名古屋の2丁目みたいな町の、ゲイの子たちは、なんかアンパパって呼んでくれる子がいます。やっぱ、なんだろう、ゲイバーはママって。そうそう、ね、お姉だから。どっちかというと、僕、オスになりたい。それから、うん、気遣ってパパって呼んでくれる。なるほど。お客さん層が別に女性の方でもなく、あ、うちはもうセクシャル関係ない。もうオールジャンル。オールジャンル。セクシャルが T っていうことは鍋ってことじゃん、うん、性的対象みたいなのは学生時代はのんきの女の子としか付き合ったことない。なるほど。レズビアンさんとは付き合ったことない。はいはいはい。自分が男だから、うん、男として付き合ってくれる、うんうんうん、ストレートの女性の方、ね、だったんだけども、大人になってから、うん、人間だったらいいやっていうか、僕が魅力的なって感じれば、うんうん、男でも女でも、うん、ゲイでもニューハーフでも大丈夫みたいな。それ何て言うんだっけ。パンセクション。パンセクション。パンセク。パンセクっていうやつだ、うん、え、それってさ、でもさ、逆に自分はもう男しかいけないからさ、全然もう未知の世界だよね。だって自分はニューハーフはもう女として見ちゃってるし、もういけないよね、うん、で、鍋はもう男として見てる、うんうん、見てるからっていうことはいけるってこと、うん、だってタツヤはね、多分いけると思う。私ね、鍋いけんのよ。なんか、キラ君の回を見たのよ、私。あ、ね。すごいなんかね、うん、女の顔してる。そんなアンジェちゃんって、うん、あの男の子に変わったわけじゃない、うん、いつからなんかそういう感じなの。確かに僕は、先天性。はいはいはい。先天性。先天性パターン。すいません、ちょっといただきます。どうぞどうぞ。大人になったら、おっ、入ってくると思ったの。何歳くらいまで？え、それよく言うよね。小学校3、4年生ぐらい。なるほど。なんか保健体育で、教科書であるじゃん。ある。あの、OKとかね。女の子は、こういうふっくりした体になる。男の子、ひげ生えて、筋肉質的なね。筋肉質になるみたいな。それ見たときに、え、みんな元からついとんみたいな。へえ。え、どうだったのその時のあれは。絶望と教科書見た時に、うん、マジって思って、うん、で、俺は頭おかしいやつなんかなって思っちゃった。じゃあ自分が女っていう言葉感じではなかったんだ。うん、なんかちっちゃい頃って自分は男の子女の子っていう感じはないじゃん、うん、はいはいはい、わかります。ただ、でも押し付けられるんだ。そう、きついとこの子はこれを
で遊びなさいって、青、男の子は青だよ、女の子はピンクだよ、ランドセルとかもね、そうだもんね、赤か黒か、僕もそれこそ今はさ、いろんな色のランドセルあるじゃない、そうね、あ、まあね、形も色もいろんな色があります、あります。で、僕の頃って赤と黒、うん、私もそう、基本、うん、でも、一応青とかピンクはあった、なんか茶色もいなかった、俺の時いなかった、そうですよ、ごめんなさい。だけど逆にそのピンクとか青とかつけてる子はいじめられるみたいな、あ、でもそれはあった、ピンクとか変な色のやつ、そう、ちょっとみんなと違う子はいじめられてる、ちょっとなんかおかしいなって言われてたよね。で、お母さんに、好きなランドセル選びって言われて、お店で選ぶじゃん、うんうん、多分ポケモン世代なのよ、はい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 、幼稚園の頃ポケモンが流行って、はい、まずどこあって、全然初期、あのゲームボーイで赤を着てやってた、ああなるほどね、やっぱりそうだったわそうよ。で、黒色のここにモンスターボールがついてて、背中の V のこのところにピカチュウが書いてある、うん、ランドセルの黒をこれが欲しいって言った、あー、男の子っぽい、なんか、うん、確かに。で、別に黒が欲しいから自分は黒しょえるって思ったから、うんうん、黒に言ったらお母さんはいや、あんた赤だからって言われた、はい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 、で、そこでもう、あー、その時は髪の毛とかどんな感じだったの？全然、幼稚園の頃はなんか縛られてたけど、うん、自分の意思をこう伝えれるようになるじゃん、うん、はいはいはい、4歳5歳とか、うん、こうしたらしたいね、短くしたいって、うん、でも短髪、小学校入学式ぐらいにはもう短髪、幼稚園の年長さんぐらいから短髪、なるほどね、短髪で赤って結構すごいね、そう、なんか緑のおじさんいるじゃん、はい、え、なんかその信号を子供たちが渡る時に、ああ、いるね、緑のおじさんっていう、緑のおじさんなんだ、緑のショッピングしてな、蛍光系のジャルの、そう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 、ギャルだったよ、ギャル僕が下校してる時に、うん、チャリで帰ってる友達と、うん、でもちろん赤いランドセルしょって嫌だけど、うん、でもそれしかないから帰ってたら、その緑のおじさんが、うん、最近の子は男の子でも赤いランドセルしょうんだねっつって、じゃあもう男の子に見えてたんだ、あー、そのランドセルを6年が背負ってた、うん、めっちゃこっち持ってた赤、あじゃあもう服装とかもスカートとかは履かなかった、うん、ってなってくるとさ、まだその時は、まあ親には言ってないわけじゃんな、言ってないけど、うん、お母さんが服を準備してくれる、うん、はいはいはい、で、僕あのフィリピン国籍だから、なんか見た感じそんな感じします、そうでしょ、濃いでしょ、だからで毎週日曜日は絶対教会に行くの、うん、ああなるほどなるほど、ミサ、そのお祈りしに行くんだけど、うんうんうん、クリスチャン、クリスト系、そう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 、ね、キリスト系で、フィリピン人とかって日曜日はめちゃおしゃれしていく、神に会いに行くから、清掃みたいな、綺麗な格好でね、うんうんうん、お母さんがそういう女の子っぽい服装を選ぶ、うん、服清掃だからね、そう、うん、嫌だっつって、うんうん、まあ、今では普通だけどデニモン、デニム、うんうんうん、あるじゃない、で、ちっちゃい頃もちょっとデニモンっていうのが流行ってて、うんうん、お母さんがデニムシャツとデニムを準備してくれた、うん、はいはいはい、中にこう、なんていうの、なんかインナー着るじゃない、うんうん、それがちょっとなんかメスっぽくて嫌で、あー、キャミソールみたいなとか、なんか、うん、なんかちょっと女の子っぽい系ね、で、俺はもうその当時はジャニーズって裸にシャツ着てた、あの、わかります時代が時代ですからね、時代が、ごめんなさいね、時代が時代ですからね、もうそれに憧れてもかっこいいみたいな、裸にシャツかっこいいからお母さんにこれ着ろって言われたけど、そのインナーがうざいから裸にシャツ着たの、あら、でもセクシーよね、うん、うん、それで行くって、でもちょっと言ったんだけどちゃんと着なさいみたいな、うん、そうね、もうフィリピンのママね、すごいうるさいから聞くよね、あなたこれ着なさい、行くもうあったっつってささばり来た範囲でタガログで入ってくるみたいな、日本語と英語とタガログ混じって喧嘩 してくるから、すごい嫌だからさ、嫌だみたいな、これで行くのって言ったらパーンって叩かれて、初めて、だから多分お母さんもしかしたら気づいてたのかもしれないよね、うん、っていうの、女の子に寄せようとしてたのかもしれないよね、うん、今思えば多分そうだと思う、でもさ、そうなってくると中学生になってくるとさ、うん、まあ男の子はズボンで、うん、女の子はスカートになってくるわけじゃない、うん、どっちだったの、スカート、あ、そこはスカートやったんや、なんか嫌だった、マジで絶対ハーパン履いてた、スカートの下に、あー、いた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 、あの、それヤンキーがやるやつじゃない、
そう。でも俺は出さなかったハーパンは。ああ、はいはいはい。スースーするのが嫌だったから。ああ、なるほど、ね。なるほどね。その時ってさ、変な話聞くけどさ、下着もどっちよ、入ってたの。その当時はやっぱ中学生だからお金ないじゃない。うんうんうん。だから買えないのよ、ボクサーパンツ。だからもう、何、麺のなんかセーラームーンみたいなさ。おうおう。昔ってなってたのよ、ね、VTR の真ん中にな。すごい嫌だった。あー、だからちょっとスポーティータイプだ、スポーティータイプの方なんだけど、だけどちょっと可愛らしいセーラームーンなんか乗っちゃってます、うん、でも嫌だったからお小遣いめっちゃ貯めて島村でボクサーパンツ買ったの初めて。あー、お安いから島村さん。そうですよね、島村さん助かりますから。ファッション先生、じゃあそれも中学校3年生まで我慢してたんだ。我慢結構でもあれだね、そこまでして結構気になったんで、なんかすごいお小遣い貯めて僕さ。でもそうなってくるとやっぱり小さい時からなんか男の子に憧れみたいなのがあったってことだ、うん、なるほどね。だから一緒に学校終わって遊びに行くのは男の子だったし、うんうん、野球とかサッカーもやってたし、うんうん、男の子と仲良くなりたくて、うん、お父さんにちょっとバットとグローブ欲しいって。じゃあもう部活とか習い事とかはそういうなんか野球だったりとかサッカーだったりとかそういう競技やってたんだ、うん、最初はやっぱり女性に恋愛するわけでしょ。うん、そう。最初にこう恋愛し始めたのはいつの。幼稚園。あ、じゃあもう本当に最初なんだ。だからなんだろう、なんか自分は男だと思ってたから、うん、じゃあ幼稚園結構なんかお高い私立の幼稚園に通ってた、うん、昔なんか、うん、お高いとかいいところのね、うん、そう、あの何、うん、昔はなんかお金持ってた、うん、親が昔はっていうのやめて私立の幼稚園のことはもういや、ベレー帽よ、あんた制服。へぇ、じゃあもうその時はもうお受験もしてらっしゃるってことですもんね。お受験はやらなかった。あー、だからちょっと、ちょっと高めのお金積めば入れる。そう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 。あー、なるほどね。制服もスカートとかもスカートやって、うん、で、ベレー帽やって、うん、じゃあスモップってあるじゃん。はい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 、男の子青の女の子ピンクだったうちの幼稚園が、まずなんでピンクなんて思ってた。まずスモックすごい懐かしい、ね、懐かしい。スモックわかんないけど、スモックってあれだよ、発泡機みたいなやつ。あー、なんかコスプレでよくあるやつじゃないかな。そうそうそう、だいたい青色のやつ、うんうんうん、黄色いやつね、黄色やつ、黄色が持ち数ってるの。あれスモックので嫌だなと思って、でも夏じゃ遊ぶじゃない、うん、外で遊びます、うんうんうん、で男の子は普通に暑いから上を脱ぐ、うん、で俺も暑いから上脱いだら先生に怒られた、うん、あー、なるほどね。あー、すごい、そっか、そうなるよね。だからダメだよって。当時は多分ただ破天荒な女の子に見えてたかもね、うん、多分周りからしたらね、うん、でも自分は男の子って思ってるから、うん、男の子やってるし別にいいじゃんっていうね、うん、いいじゃんみたいな。で、好きな女の子もスカートめくっちゃったりしてさ、すみれちゃんって言ったかもしれない。すみれちゃん時代感じるよね、名前。女の子の初恋は幼稚園で、逆に男の子もいけるって言ってたじゃん。うん、男の子は何歳とか初恋とかあったの。これは結構大人になってくるね。もう最近よね、うん、2丁目で働いてた時かな。ああ、じゃあもう4年前と3年前ぐらい。そうそう、ちょうど聞くと出会った頃ぐらい、ね、じゃあ3、4年前ぐらいか。そうそうそう。何、ずっと彼女はずっといたんだ。彼女みたいなのは、彼女はもう中学校が初めて。あ、いやー、中学校でじゃあ初めてお付き合いしたの、うん、だけどやっぱ中学校だから、うん、ないのよ、おせっせが。ああ、なるほど、まあリボンの世界の恋愛のような手つないで、うん、ちょっとチュチュチュして、そう、うん、今までお付き合いしたのは何年ぐらいの彼女で。メス8か9かな。メスは、その中で一番長い人は何年。4年。あ、長い。メス何歳から何歳まで。18から22。はあ。で、一番楽しい時期。確かにね、一番遊んでるっちゃ遊べる時期をちゃんと恋愛したわけだ。ちゃんと恋愛して結婚も考えて、おで、その人がいたから僕は手術をしたの。あ、オスになるための。ああ、おおおおおお。じゃあもう今戸籍的にはオス、うん、あ、ではないんだ。ない。はあ。その別れちゃったから男になる必要性もないなと。あなたはじゃあ今どこにいらっしゃるんですか。ここちなみに今恋愛はってか、あの恋人とか。恋人はいない。いない、うん、なんかママになると無理よ。
やっぱり二丁目も何歳から、ちょうど分かりやすく言うと、その4年付き合ってた子がいたって言ってたじゃない、うんうんうん、で失恋してずるずる引きずってて、でもやっぱ女と遊びたいじゃん、うんうん、その時は女の子としか付き合ったことないから、うんうん、でちょっといろんな女の子と遊んでた時期があって、はいはい、まあ、恋愛とはみたいな、うん、もうほんとうんこ野郎みたいな、うん、遊んでたらなんか SNS で Twitter だわ、うん、アンジェさんが女の子とご飯食べてるとか、うん、なんかあげられちゃって、うん、うざってなって、うんうんうん、だから誰もいない僕のことを誰も知らない街に行きたいと思って24の年にヒッチハイクで名古屋から東京に、ヒッチハイクであ、っていうかもともと名古屋で東京で今名古屋に戻ってる感じなんだ。そう、なんか店出すことが夢だったから、うん、じゃあ24ってまだ20前半じゃない、はいはいはい、でまだ24だし若いしまだなんとかなるし行ってみようかな東京って思って、ヒッチハイクで東京行って、ちょっと待って、何ヒッチハイクだったの、すげえ、ヒッチハイクやりたかったの、はあ、その行動力がすごいな、すごいわ。辞める半年前になんか雇われ店長だったのね、ダイニングバー、うん、ちゃんとこういうやつ、おーおー、ガチ系だ、ガチガチガチのバーテンダー、もうほんでシャツと蝶ネクタイとベスト着て、24まで24までやって、すいませんみたいな、来年半年後に辞めるんで、で引き続きはちゃんとするんでって言って辞めて、もう自由じゃん、うん、でもう誰も知らない誰もいない東京にヒッチハイクで行こう。でも怖くなかったの、ヒッチ、しかもヒッチハイクで誰も自分のことを知らないし自分も誰も知らない場所に行くって憧れがあってもちょっと怖くない？怖いけど楽しい、見たかった、そういう、ああ、ドキドキの方が大きかったんだ、行く前にもう東京での仕事先は決まってた、一応決めてた、決めてて、あ、水商売をやるって決めて行ったから、うん、銀座なの、どう、すごくない、出てきて東京の時に一発目が銀座って結構度胸あるよ、でも結構多いよね、あそう、で銀座行くじゃん、うん、まあ一流ですもんね、銀座も行ったし歌舞伎もいたし、うん、僕六本木の パリオンでも働いてたし、うん、でも最終的に一番長かったのは2丁目しっくりきた、やっぱりしっくりきたわ、一番最終地点は2丁目、2丁目なんで2丁目だったの、最終地点は銀座で働いてたじゃん、うん、でそこの僕が働いたお店の隣のお店の店長さんがすごいイケメンで、うん、でなんかその仕事終わりにその僕が働いてるお店に来てくれた、うんうん、イケメンなのその方が、うん、で、ね、その銀座の時のオーナーママがその子すごい可愛がって、うん、で僕を気に入ってくれて、あママこの子をアフターに連れてっていいですか、ほう、嬉しい、僕やっぱ下っ端だったから、うん、もう片付けも全部してた、うんうん、だけど初めて片付けせんで、え、アフターってやつみたいな確かにテンション上がる、上げやと思って、あとお願いします、ね、で、2丁目に行くよって言うんで、2丁目行ってみたかったのって言ってた、うんうん、本当に僕飲み屋って知らなかったのよ、でもさ、18から22、3まで仕事、うん、彼女、仕事、はい、彼女だから、うん、クラブも行ったことないし、意外、これ2丁目行ったらまあ開くよね、いやーなるじゃんで、そこで連れて行ってもらったのがメガロックさん、2時間の居酒屋のコース、飲み放題コースで1時間も死ぬうちに死ぬのよ、死んでたのよ、結構死んでる、それからペースが早いんだろう、しかもね、カシスオレンジよ、カシスオレンジかわいいな、またかわいいやつで、かわいいな、今ハイボールなんて飲んじゃったやっぱいろんなことして、せっかく東京来たらいろんなことしたいと思ったから、うんうん、自分の中で期限決めてたから、うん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 、1年で、あ、だけど2年いたんだけどね、いろいろあって、うん、それはなんで1年で決めてたの、自分で店出す、25までに店出すっていうのが人生の目標だったから、すごくない、1年で自分でお店を出すって決めてってやるのってすごいね、うん、遊びとかはあんまり行かなかった、え、全然行ってるよ、でも2年でパンって稼げるって多分ね、なかなか店結構すぐ出せる、じゃあ出してよでもあのセカンドストリート名古屋店をオープンいたしますちなみにあのそんな忙しく今だって一人で今働いてるんでしょ、そう一人、休みの時とかって何やってるの、死んでる
あ、もう寝てる。寝てる。もう週1しかないから休み。ああ、ね。で、その週1の前の日はもう店終わってからお付き合いみたいな感じとかいろいろ飲んで、その日は1日死ぬみたいな感じで。なんていうんだろう。やっぱ人と喋る仕事じゃん。うん。水商売っていうか。わかるよ。バーだから、うん。木曜日以外は全力で人と向き合うの。木曜日以外？木曜定休だから。あー、なるほどね。木曜週一だけなんだ。そう、すげえわ。僕は2連休取ることがとても珍しいぐらい。まあ、だからこうやって今日東京に遊びに来てくれてるけど、こういうのがもう本当にご褒美というか、ご褒美、楽しい。いくらぐらい東京に持ってきたんですか？現金で30万。あ、1000円で30万わーほぉ。今日どこかな。もう半分なくなったの？いやもうなくなったの？もう半分なくなっちゃったし、1日でってことだもんね。今日六本木とザギーンってくるから。あら、やばいわよな。ってなってくるとカツタコ猫どっちなの？オラ猫。オラ猫出ましたよ。オラ猫。それはもうちゃんと感情的にオラ猫なの、うん、オスとやるときはオラ猫、メス。だからあのさ、確かに動物だけオスメスって言うよ。やるときは僕が上に乗って腰振りたいタイプ。あー、エロいわ。なんていうか、やっぱそのなんだろう、男として生きていきたいから、M にはなりたくない。はいはいはい。自分からもう攻めたいじゃん。あー、自分から行きたい。はいはい。体だけで見たらちょっとバグすっごい出しの目で見たからちゃう。あ、やだ。ね、女だったらメスだったらペニバンっていうね、あのお鍋さんとかレズビアンさんが使うあるんですよね。そう、我々はなんか、ね、我々なんかあの、おもちゃ、おもちゃというかフェイクの好きのパンツがあるんですよね。パンツのベルト、ベルトもあるんだけど、私それなんか最近5本持ってるんだけど。5本？それはサイズを違えてるの？なんか硬さ、柔らかさ、サイズ、長さみたいな。あの体位によって変えていく。でもそれって自分気持ちよくないじゃん。けど男性ホルモン打つと、勃起くなる。はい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 。だ、勃起するとこんぐらいある。マジ？立つし向けるみたいな。でもさ、ワンチャンでも何回でもいけるってことでしょ。そう。だって射精しないから。じゃあさ、女の子とやるときってさ、ゴールはどこなの？疲れたら。疲れたらなんだ。じゃあもう何、最高に何時間やったことあるとか？十何時間。嘘でしょ。やばい、すごい。まあ、じゃあちょっと休憩も挟みつつでしょ。休憩も挟みつつ、うん、私たちでもずっとこう十何時間これやってたら痛くなってくるよね。女の子とやるときは、うん、僕はその女の子だけじゃないけど、うん、行かせて満足な。別に自分があんま行かなくてよくて。はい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 。だってオスで例えたら多分チローなのよ。あ、だからこう舐めさせてたりとかしてると、あ、なんか全然行かないから申し訳ないからいいよってなっちゃう。ああ、なるほどね。うん、あからだったら僕が全力であなたを行かせてあげますっていう感じ。ちょっといつ装着するの？装着っていうの？あ、わかる。それいつ装着するの？確かに。でもコンドームつけるでしょ。何のつけるの？つけないよ。つけないけど、そのいい感じの時にコンドームつけるタイミングになるじゃない。はいはいはい、あー、なるほどね。そのタイミングでつけるの？そうそう、そのタイミングでそそって結構簡単につけれるもんなの？ちょっと面倒くさい。じゃあ例えばさ、男とかだとさ、枕元とかでコンドーム置いてあったりとかさ、ちょっとベッド横に置いてあったりとかするわけじゃん。そういう感覚でベッド元とかに置いてあるの？ちゃんと準備してる。それはなんかなかなか聞けないよこの話。確かに。あ、てかその場合は、ホテルの場合はマイバッグに入れてるってこと？いや、へぇー。ちなみに今日は持ってない。あ、今日持ってたら見たかった。でもなんか逆になんかこっちよりもそっちのこっちがどうなってるか気になるよね。パンツ側の方が。アンジェちゃんここ見つけ、なんか吸い付けてるから。アンジェの、はい、お酒の失敗談あるでしょ。これは失敗だ。あの、言えないやつ言ってほしい。うん、気づいたら、パッて起きたら、知らない人のマンションで寝てたの。え？室内？室内。全部で。パッてこう前に見るの。ここどこみたいな。で、なんかそのテーブルに、なんか置き手紙してあって、なんか私、やっぱ物足りないから、ホスト飲みに行ってくるねって、なんか置き手紙。女の人ってことか？そう、女の子のお部屋で、すごい頑張って記憶をたどるじゃない。ことやっちゃう。ピーン。
でも僕にはチンコがなかったから物足りなくてホストに行って鍵まで置いてあって、あの閉めて鍵閉めてホストに入れて帰ってねって書いてその子の顔とかも全く思い出せないは思い出せる。だって一緒に飲んでたから。あそこまでは記憶あるんだ。記憶あるんだけど、うん、どうやって来たんだって僕その時まだお金ない時期というか、うんうん、東京に出てきてるから。そうそうそう、そう必死よこちらは。おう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 、ワンチャン宿借りできればなみたいな。もうほんと探り探り。なるほどね。そう、あ、待って、見なかった、はい、うん、こいつの家近いって言ってたから、こいつの家に泊まろうかなぐらいの感じで、うんうん、で金も払ってくれるから連れ出してくれたから、アンジェ君面白いかな、じゃあ飲み行こう、うんうんうん、でママにも許可取って、うんうん、っていう状態。なるほどね。気づいたら全然、じゃあやったね。うん、やったみたい。だって指の間カピってたもんね、ちょっとごめん、それに関してはちょっと私たち交代が持ってないもんな。そうしかも私ら指の間がかびることないもん、ないもんね。指の間かびるはパワーだよ。そうなるまだ綺麗な方なんじゃないの。あんまりお酒 に飲まれない。え、飲まれない。僕携帯なくしたことないし、財布もなくしたことないし、逃げろもないし、逃げろもんこもない。へえー、すごい。多分本気でお酒と向き合えてないんだと思う。お酒あげようか。打ち上げ。ということで、アンジェちゃんのお店は名古屋にありますのでね、はい、なんか来たいなと思う方は一度会員制になっておりますので、一度アンジェちゃんのね、あのツイッターとかインスタグラム、SNS を、はい、概要欄に貼ってありますので、そこに DM してみて、OK そうだったら皆さんね、はい、見てください。突然行ってもね、ダメなわけね、うん、そう、いないから、うん、完全予約制 DM してください。はい、お願いします。予約取ってみてください。はい、はい、ということで、セカンドストリートの達也とゆきとアンジェでした。ありがとうございました。わかんない。